はい、ブルです。今日は U ターンのコツについて皆さんにご紹介したいと思います。河川敷のサイクリングコースとかでよくあるんですけれども、土手から、河川敷に降りる、もしくはまあ逆もあるそうなんですけれども、180度ターンというのが何度か訪れることがあります。で、こんな時にですね、できるだけ早くそのコーナーを抜けたいんですけれども、なかなかうまくいかないとかっていう方をよくお見かけします。それから、私苦手なんですっていうようなこともよく聞きます。で、これ、何か特別なテクニックがあるっていうわけじゃなくて、ちょっとしたコツで、もう一発でもう知るだけでも、これ、いっぺんに得意になっちゃうっていうコツをですね、今日はご紹介したいと思ってます。私トライアスロンやる前、やりながらですけれども、シクロクロスっていう競技出てました。それから自転車のレースとかでも出てたんですけれども、コーナーをいかに早く脱出するかっていうテクニックを、その時に身につけたんですけど、多分これは、自転車やってる人には当たり前かもしれないんですけれども、やったことない人については本当に未知のテクニックなのかもしれません。ちょっと画像を見ながらご紹介したいと思います。皆さんのコーナリング見てますと、レース中じゃないので当たり前なんです。足が完全に止まっちゃってるんですね、回る時に。で、この方法だとどうしても回るのゆっくりになっちゃう。これについてはちょっと前が詰まってるからもうゆっくり走らざるを得ないというシーンありますし、次の方、この人はレーサーじゃないので、当然足を止めてゆっくり回るっていうのは当然のことなんですけれども、この方法だとどうしても時間かかっちゃいます。私がご紹介したいテクニックは、前ブレーキの当て聞きになります。当て聞きというのは、ブレーキを完全にロックするような状態ではなくて、ホイールを滑らしながら、ブレーキを使うテクニックの一つなんですけど、当て聞きをしていると、ペダリングをずっと続けていても、コースをオーバーすることなく、コントロールすることができます。いかがでしたでしょうか。180度ターン、U ターンする時のコツは、フロントブレーキを当て聞きすること、それから、回る時に、ペダリングを続けるには、インナーローですね、一番軽いギアに入れるとスムーズに回しやすくなります。ぜひ、苦手だっていう人はこの動画一度試してみてください。じゃあね、また。